こんにちは。名古屋で中野実鍼灸整骨院をやっております中野です。僕は4年前にですね、健先生の骨盤矯正を習わさせていただいたんですけども、今日受けさせていただいて本当全然違いました。びっくりしました。4年間ずっと同じ技を使わさせていただいてるんですけども、これも来週から劇的に変わると思います。うちがきっと言えないですけども、地域ナンバーワン、これ今後10年続くと思います。健先生、ありがとうございました。